はい、皆様こんばんは、小田誠です。皆様本日はいかがお過ごしでしたでしょうか。というわけでですね、本日こちらですね、MXR でですね、 MXR から出るんですよ。この前ですね、DOD のイングウェイモデルがなんとかって言えてた矢先ですよ。矢先にね、このようなものが出るということでですね、 YJM308 の MXR イングウェイマルムスティンオーバードライブということでですね、ねえ、これもどういうことやっていう、本人使うんかな。だって私がね、これ知ってるのは、これ以前持ってたんですよ。このね、このタイプっていうんですか、このですね、黒い、これね、持ってたんですよ。これのですね、D と O と D の O のですね、間に LED つけて使ってました。まあ、LED はね、簡単につけれるんでね。で、LED つけて使ってたんですけれども、これですね、意外にいいんですよね。なんでしょう。後でいっか。いや、そんなことないか、これがどうかわかんないんですけれども、この MXR の方が。ですね、まあ、レベルは普通に合わせて、ゲインがですね、半分超えたあたりからなんかコンプレッションの強い、コンプっぽくなるんですよ。コンプのゲインみたいな感じで上がってくるみたいな感じでですね。なんでまあ普通のオーバードライブとはちょっと違うブースターみたいな感じですね。ブースターみたいな感じなんかな。うん、そうですね。普通のものとはちょっと違う感じなんですけれども、それはそれでですね、ギターソロなんかもすごいいいですし、あとニュアンスがそのまま出るっていうですね。だからそれ結構気に入ってたんですけれども、これ筐体がですね、ちょっと重かったんですよ、これ。なんでですね、もうどっか行っちゃいましたね。どっか行っちゃったんですけど。というわけでですね、本日こちらなんですよね。そのね、YJM308 MXR イングウェイマルムスティーンオーバードライブということでですね、イングウェイマルムスティーンはロックにクラシック音楽の要素を融合させ、ギターの奏法に革命をもたらしましたと。MXR イングウェイマルムスティーンオーバードライブは彼を象徴するロックとクラシックの要素が、際立つようにこだわってデザインされています。 MXR のデザインチームはイングウェイと協力し、彼が求めるダイナミクスと倍音を持つオーバードライブペダルを完成させましたと。別にもう今日イングウェイと協力する必要もなくないですか。だってもうどうせこれじゃないですか。まあこれがね、もう多分売ってないのかな。でもどうなんでしょうね。まあほんと10年前ぐらいにこれ買った時とかはですね、結構石橋とかで5000円とかで、ワゴンに、メタルラックのワゴンにですね、投げ売りされてたんですけれども、まあ今はもうですね、手に入らないのかもしれないですね。でですね、コントロールはレベルとゲインのみのシンプルな設計ながら、高速のアルペジオへの中随性、ワイドなビブラートの、表現力、ドラマティックなリフなど、イングウェイならではのプレイとサウンドに欠かすことができない特別なペダルですと。でですね、両方のノブを右に回し切れば、両方のノブを右に回し切るんですね。そんなに回し切ればですね、回し切ればですよ、誰でも正真正銘イングウェイサウンドを体験することができますということでですね、回しければ誰でもイングウェイサウンドをですね、体験できるということでですね。でも確かにそんな感じで俺も使ってたかもしれへんなと思って、いろいろ思い出してきましたね。まあでも言うてもですね、使ってた期間が一瞬で、ちょっとそれにしかなんないんですよ。でまあ当然ね、ポップスとかで使うとしても、やっぱキャラクターがですね、強すぎんですよ。なんで、まあね、その後もちょっとお蔵入りしたわけなんですけれども。でですね、YJM305S、MXR イングウェイマルムスティーンオーバードライブという方はですね、数量限定のイエローカラーということでですね、なぜイエローなのかはちょっとわかんないですね。なんかイングウェイが持ってる車が赤と黄色なのかなとか、そういう感じかな。ちょっとわかんないですけど、ちょっと見てみましょうか。すごいっすよね。もうずっとイングウェイこのスタイルですもんね。ほんとすっごい。このスタイル、それまでいなかったのもすごいし。That really makes it all fluid and beautiful, and, like a nuclear violin. You know? The guitar signal from here is completely clean. These pickups are not hot. Then it goes. でですね、私イングウェイモデル昔持ってたんですけれども、イングウェイって真ん中欠線されてないじゃないですか、ピックアップ。どうしてたんやろ。私もですね、昔持ってた時に欠線してなかったんですけど、どうしてたんやろな。でも3ウェイにしてたんかな。3ウェイやったんかな、レバースイッチは。Basically, it's not a distortion pedal. It's more like a booster with little.ちょっと翻訳欲しいな。あ、やっぱりそうや、車から来てたんですね。フェラーリって言ってるわ。フェラーリの黄色と赤からこれね、インスピレーションを受けたのか知らないですけれどもね、エフェクターって多いですよね。松本さんのだって、インディゴノートの、青いやつも、まあ、ここに今映ってるかな、まあ、あるんですけれども、あれもだって松本さんのやつがネイビーカラーだから、あれもネイビーにしたんですもんね。なんか面白いですね。みんなやっぱ車から撮るんですね。
はい、ということでございましてですね、イングウェイね、すごい、もうずっと変わらず、ずっと変わらずですよ、すごいですね、第一線を永遠にもう行ってるっていうのはすごいですよね。で、ギタリストって誰でも一度は憧れると諦めるが来るじゃないですか、イングウェイに。私もですね、昔一時憧れてましてですね、まあね、イングウェイをオマージュした曲をバンドでもやってたんですよ、昔その時ですね。まあ東京来て初めて組んだバンドなんですけれども、バンドの前世紀みたいなとこかな、まだメンバーとかも定まってなくてみたいな時にですね、イングウェイをオマージュした曲みたいなやつをやってたんですけれども、まあ今考えたらねまあでもその当時はなんかそういうバンドもいたのかな、いや、いなかったな。なんかもう結構ウーバーワールドみたいなのばっかの中、そういうですね、イングウェイをオマージュしたバンドみたいなのをですね、やってて懐かしい。でも今考えたらね、すごい恥ずかしいですけどね。でもそうですね、恥ずかしいんですけどね。なんかでもね、逆に今の方がいいですよね、やるなら。こう多様性が求められているというかですね、認められているじゃないですか、今って。で、今だったらなんかね、もっとこう違うアプローチもできたなと思うんですけれどもね、その時はね、わかんないっすな。なんでやってたんやろな、あんなんて言うとあれなんですけれども、もう絶対だってもう、そうですね、絶対人気になれるわけがない。で、まあこれね、イングウェイの DOD の方はですね、23,800円ということでですね、あっちはどうなんやろ、こっちのね、YGM308 は新品で、ちょっと待ってくださいね、フェンダーからも、出たんですね、こんな。っていうか、そもそもまあ DOD 自体も結構簡単に作れんすよね。本気出さなくても多分ですね、エフェクター普段から作ってる方からすると、多分かなり簡単な部類だと思います。まあネットに設計図もしてますし。で、これ売ってんのかな？どうなんでしょうね。まだちょっと検索しても、そこまで出てくるわけじゃないので。そうですね、フェンダーとかのやつはあったんですけれども、eBay にしかまだないので、まで18,499円でですね、eBay の方だと。で、こっちだとまあ2万円。自分で仕入れた方が安いじゃないですかね。結構これどう？でも自分で安、あれ？送料は？これで意外に送料無料とかの可能性もあったりしますからね。まあでもこれ海外から、だってこれそうか、23,000円か、これで買うと。送料5000円やろ。あ、大体まあ5000円ぐらいなんかな。あ、でもこれだと3000円。だから、まあ3000円、4000円。まあ2万2000円しないぐらいですからね。そうですね。これ自分で仕入れた方がちょっと安かったかもしれないですね。でも黄色のカラーの方出てこなかったんで、まあまだ入ってきてないのか、それとも意外に日本だと入手できるけど、海外だと入手できないとか、なんかそういうのがあるのかもしんないですね。でも MXR ね、いっぱいエフェクター出してくれてますね、本当に。いいやつ多いですね。てか、とりあえず、MX、どうなんでしょうね。なんか、私的にそのボスに馴染みがないんですよ。ボスよりも、まあ、ボスと MXR が同等ぐらいやけど、ボスのペダルってちょっとみたいな感じの人が、MXR 行くものかなーってですね、思ってたんですけれども、ちょっと皆さんの中ではどうなんでしょうね。わかんないですけどね、私は。そうでしたね。で、しかもですね、昔安かった気するんですよね、MXR って。なんかそこまで、まあボスと同等ぐらい、まあボスはもうちょっと安かったか。だって DS1 とか5,800円ぐらいだったことないですか。まあ5,000円切ってた時期もあったことないですか。私が来た初めての時でも5,000円切ってた気しますね。まあそれがね、今となっても結構高くなっちゃいまして、で MXR も結構高くなったということでですね、まあそんな感じでですね、本日この YGM308 を見ていきましたけれども、まあやっぱりですね、何がいいかってですよ、 LED がついてんすよ、初めから忘れねえ、もう今から始められた方とか、やっぱりもう当たり前じゃないですか。そんなもうオンオフが分かんないみたいなね、オンオフ分かんないってそもそもエフェクターとして何なんだみたいな感じするじゃないですか。でもまあ昔のものってですね、オンオフ分かんなかったんですよ。でしかも、あの LED 付きのエフェクターって LED 外したら意外にいい音鳴ったりするんですよね。そのバイパスされてたりするから、電気的には通ってないさそうに見えるんですけれども、実は通ってですね、で LED ない方がですね、でこれも多分そうなんですよ。私が使ってたこのですね、 DOD あるじゃないですか、 DOD の YGM モデル YGM308、 これもですね、つけたらダメになっちゃったんですよ。 LED つけたら、まあ見た目は分かりやすいんですけど、なんか音的にいまいちになっちゃいまして、それで多分、まあそれが原因、それが主な原因で多分手放したんだと思います。なんでですね、まあこれでもね、今考えたらやっぱ LED いりますよ。そのもう音どうのこうのじゃないっすよね、やっぱりやっぱいるんすよ。ないとね、やっぱオンオフ分かんないって、やっぱりもうね。でもまあイングウェイファンの方というかですね、イングウェイリスペクト系のギタリストの方はオンにしっ、あ、でもそう、オンにしっぱなしやから、別になくてもいっちゃいいんかって考えたら、まあどっちでもいいっすね。まあでも他のものと併用したり、他のジャンルと併用したりする方はですね、LED があった方がいいかと思いますので、ぜひですね、こちらのモデルをですね、でも本当に騙されたと思ってちょっと試してほしいです。シングルコイルとかでですね、もうめっちゃ音伸びますから。でもしっかりとシングルコイルしてるんで、
これはですね、本当におすすめです。おすすめなのかな、わかんないですけどね。はい、というわけでですね、本日こちらですね、YJM308 のですね、MXR のイングウェイ・マルムスティンオーバードライブ見ていきました。ねえ、もう、見ていかせていただいたんですけれども、ここね、昔、めっちゃ使ってたのに、なんか思い出が全然ない。めっちゃ使ってたのに思い出が全然ないんですけど、まあそういうことってありますよね。なんかね、そこじゃないんですよ、きっと思い出に残るところって。というわけでですね、本日の動画よろしければ、ぜひともチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。あとですね、X と Instagram の方もやらせていただいておりますので、ぜひとも合わせてフォローの方もよろしくお願いいたします。それではですね、次の動画でお会いしましょう。ということでですね、まあこれに24,200円払うんだ今だったらどうでしょうね。なんかフェンダーのエフェクター結構安くていいですからね。てかこんなね、フェンダー言ってるとね、まあでもここに来てフェンダーって良くなったんじゃないんかなってですね。なんか昔ね、フェンダーの話しちゃいますけれども、私はギター始めた時、やっぱりそのフェンダーとりあえず何て言うんですかね、三重県の楽器ってそんなにまずないんですよ、種類が。でそんな中でいいやつがちょっとフェンダーとかギブソンとかなんですよ。でフェンダーギブソン、やっぱりあのギタリストやったらそのフェンダーギブソンとか目指すんじゃないですかねみたいな話とかを楽器店の方としてた時に、いざ弾かしてもらったら別にそんなにね、あのフレットちっちゃいしなんか弾きづらいし音伸びひんしと思ってたんですけれども、まあそれに比べてここ最近のね、フェンダーって本当にいいものが多いですね。メキシコだったり USA だったりジャパンだったり、なんかそれぞれ別のメーカーを名乗ったとしても、なんかそれぞれにいいストラトな感じがしました。というわけでですね、本日の動画よろしければぜひともチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。あとですね、 X と Instagram の方もやらせていただいておりますので、ぜひとも合わせてフォローの方もよろしくお願いいたします。それではですね、次の動画でお会いしましょう。